今回はどこの峠に来ているのかと言いますと、京都府の北部、海の京都と言われる舞鶴市です。古くから軍港の町として知られ、今でも海上自衛隊の港があるのですが、そこから北東にある潮汲峠を目指して福井県高浜町から登っているところです。トンネル脇の旧道です。こちらが峠の入り口のようです。ここはまだ福井県なんで、まだまだ舞鶴までは遠い道のりです。少し登っていって下っていきます。少し見晴らしの良いところに出てきました。ここ高浜町といえば高浜原発で知られています。ちょうど目の前の山の向こう側に4基あるんですが、関西の電気の3割ぐらいをここで賄っているそうです。この小さな場所でそれだけの電力を生み出しているってすごいですよね。美しい入り江の風景です。曲がりくねった道、地形が入り組んでいます。この辺りの海は内浦湾というそうです。釣りやキャンプ、海水浴ができる海岸など、海を中心とした観光地ですね。といったところで峠に到着。峠にしては傾斜が緩くて、ほとんど峠の感じがありません。なんだか景色のいい田舎道って感じです。しっかり県境ではあるんですが、峠の表示はありません。さあ、下っていきましょう。京都側をどんどん下っていくと平地に降りてきました。少し開けたところですね。工場があります。まっすぐに続く道に工場が続いています。どれだけ続くのでしょう。1キロぐらい続く細長い工場、一体何の工場でしょうか。まだ続いていますね。続いて行ってみると、日本板ガラス舞鶴事業所。ここは板ガラスを作っている工場だそうです。地元の人に聞いた話では、皇居で行われる一般参賀、そこで見られるこのガラス、実はここで作られたんです。長くて大きな板ガラスを作るのに、長くて大きな工場が必要だったんですね。さて、今回の寄り道先ですが、舞鶴引き上げ記念館です。一体何の記念館でしょうか。
記念館に到着。中に入ってみると、床一面に地図があります。シベリアと書いてありますが、これは一体何でしょうか？今回も係の人にいろいろと説明してもらいました。そもそも記念館の引き上げって何でしょうか？太平洋戦争の後、外国で捕虜となっていた日本人が日本に引き上げてきたことなんですね。ここ舞鶴で引き上げ者を歓迎しています。入り口にはポスターが飾ってありました。どうやら映画になっていたようです。ラーゲリって何なのか覚えて帰ってねと係の人に言われたのですが、そのラーゲリっていうのはこちら、なんとシベリアの収容所なんですね。ソ連では収容所のことをラーゲリって呼ぶそうです。この資料館には抑留生活体験室というものがあり、抑留生活が体験できます。ここでも案内してもらいながら体験室に入ってみましょう。3人寝っ転がっています。このように身を寄せ合って寝るそうです。見ているだけで息が詰まりそうですが、何しろシベリアは寒すぎて冬はマイナス30度だそうです。身を寄せ合って温まっているんですね。こちらは家族からの手紙を読む人。黒パンをみんなで分けている様子。そもそもどうしてこうなったのか。太平洋戦争に負けた際、日本人が捕虜として旧ソ連、今のロシアに連れて行かれて、鉄道建設や炭鉱で強制労働させられていたそうです。そもそも以前に日本とソ連とは中立条約を結んでいます。ところが終戦数日前にソ連は日本に宣戦布告しています。ソ連が捕虜や領土などの戦勝国の利権を主張するためだったんですね。語り部さんの案内をお願いすると、このような教科書には載っていない実際の引き上げ者の証言に基づいたリアルな歴史事情がたくさん聞けます。アメリカ、オーストラリア、イギリス、中国、各国からの引き上げは2年程度で終了しましたが、ソ連だけは10年以上かかり、その間舞鶴港が唯一の引き上げ港となります。海軍の大規模な施設があった舞鶴が引き上げ者の疫病検査や検閲に最適な場所だったんです。このジオラマの桟橋が実際に再現されているということなので行ってみましょう。記念館から坂を下ってすぐそこです。ジオラマの桟橋の部分が再現されています。慰霊碑です。抑留され耐え忍んできた何十万人もの人たちがここへやっとの思いでたどり着いたんですね。
当時もこんな景色だったのでしょうか。穏やかな風景です。さて、今回の峠の旅はいかがだったでしょうか。高浜町から舞鶴に入り、長いガラス工場の横を通って引き上げ記念館へと回ってきました。戦争の歴史を振り返るような少しダークな内容でしたが、いかがだったでしょうか。今回はここ引き上げ桟橋からお別れしたいと思います。最後に慰霊の鐘をついて、今回は最後になります。それではまた次の峠でお会いしましょう。さようなら。